シャローム、ウクレレフレンズの皆さん、こんにちは。ウクレンチャンネルのレンです。今日も動画に遊びに来てくださってありがとうございます。はい、ということで今日の Vlog はみんな大好きウクレレレビュー動画でございます。イエーイ。はい、ということで今日紹介するウクレレはあのギターアンプで有名なボックスから出ているウクレレなんですけれども、皆さんボックスがウクレレを出しているってご存知でしたか？意外にねご存知ない方もいらっしゃるんじゃないかと思うんですけれども、今日はですねそんなボックスから出ているめっちゃめっちゃ可愛いウクレレを特別にお借りしましたので、そちらを詳しくレビューしていきたいと思います。多分ですね今日見るウクレレはルックスが可愛いのはもちろんのこと、品質もねめちゃめちゃ高そうなウクレレなんですよね。もう今ね喋りたいこといっぱいあるんですけれども、実際見てみるのが一番早いと思いますので、ボックスウクレレを早速呼んでみたいと思います。皆さんボックスウクレレカモンでお願いいたします。せーの、ボックスウクレレカモン。来ました。じゃあ2本届いております。もうほらこの箱見ればわかるでしょ、ここに。そうなんですよ、ハローキティのコラボウクレレなんですよ。これめっちゃ可愛くないですか、ほら箱がもう。で型番はVUP33HKSOW っていう、こっちがねソプラノかな。でもう一本の方がかわいい、はい、VUP33HK の CBL っていう型番になってます。こっちがねコンサートサイズだと思います。でここまで聞いて、あ、キティちゃんね女性向けの機材だね、じゃあ終わりにしようって動画を止めようとしたそこの男性の方ちょっと待ってください、今日紹介するウクレレはですね、もともとキティちゃんのコラボじゃなくてベースとなっているそのもののウクレレも販売されてるんですよ。で基本的なスペックなどは全部一緒で、ルックスが違うだけとなっておりますので、ぜひぜひそういう目で、最後までレビュー見ていただけると大変嬉しいです。いやー、キティちゃんのコラボですよ。めっちゃ熱くないですか、キティちゃん世代の方々もうねキティちゃんといえばもう私なんかも小さい時から大好きですし、でね今もキティちゃんめちゃめちゃ人気なんですよね。今ちょうどねあのマクドナルドでハッピーセットキティちゃんの第2弾やってて明日買いに行くんですけどそれではこちら早速開けちゃいたいと思います。今日はねもう2本両方とも一気に見ていきたいと思ってるので、そうだなちょっとねテクニックを使いまして一瞬で開けたいと思います。せーの、じゃん、来ましたこちらがボックスウクレレのハローキティコラボ限定モデルでございます。イエーイ。ちょっとめっちゃ可愛いんですけど、はい、ソプラノはこんな感じでございます。ここにですねボックスのロゴが綺麗に入っていて、その下にハローキティって入ってるんですよね。でじゃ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 見ていくと、はい、これ分かりますかね。今ちょうど光が反射して綺麗に浮き出てると思うんですけど、サウンドホールの周りのロゼッタ、こちらがですねレーザー彫刻かな。でキティちゃんのほらリボンとすごい可愛い飾りが彫られてるんですよ。めっちゃ可愛くないですか。でよく見るとここポジションマーク、12フレットのポジションマーク2つ入ってるとこなんですけど、これもねキティちゃんのリボンのマークになってるんです。インレイでしっかり入っております。かわいい、ほらこのシェイプもめっちゃ可愛くないですか、ソプラノのこのシェイプ。わー、で裏はこんな感じ、木目がねすっごい綺麗なんですよ。ヘッドはこういう明るいヘッドプレートがついててめっちゃ可愛いですよね。やばい、これは
もう一個ね、こっちがコンサートサイズ、はい、木材がちょっと変わってくるんで印象が違いますよね。こっちの方が明るい木目の色で、でもこの筋、この炭のようなね筋が綺麗に入ってるんですよ。これも木目いいですよね。で同じようにこのサウンドホールの周りにキティちゃんのリボンと可愛い柄がこう入っていて、すごいねキティちゃんコラボって言ってもシックな大人っぽい感じのキティちゃんコラボだなと思って、それがめっちゃいいなと思って、でここねやっぱりポジションマーク12フレットのポジションマークがこうやってキティちゃんなってるの。こっちはあのヘッドプレートの色もボディよりちょっと違う赤みを帯びたブラウンっていう感じで印象がちょっと違いますね。可愛いんだけど。いいですね。いや可愛い。いやどっち？もうどっち欲しいってすぐ考えちゃいますよね。でねこれ木材ね2種類あるんですけど、これそれぞれのサイズごとに2種類あるので全部で4モデルになります。でこっちのね、黒っぽい色目の木材はオリーブウォルナットっていうのが使われていて、こっちコンサートはブラックリンバっていう木材が使われているそうなんです。かなりね見た目の印象違ってきますよね。皆さんどっちが好みですか？迷っちゃう感じですよね。でねこのウクレレめっちゃすごいところもう一個あるんですよ。これ見てください。じゃーん、ピックアップがついてるんですよ。めちゃめちゃいいでしょこれ。あのね充電式のピックアップで電池がいらないタイプなんです。確かね10分充電して8時間持つのかな。めっちゃいいですよね。さすがねその辺はギターアンプを出しているボックスのウクレレだなと思って、めちゃめちゃ使えるウクレレなんじゃないですかこれついてるってことは。めっちゃ楽しみですね音が。なので早速音色を聞いてみたいんですけれども、生音と、ちょっとアンプにつないだバージョン両方聞いてみたいと思います。Thank you.
いかがでしたでしょうか。生音とそのミニアンプにつないだ音色聞いていただいたんですけれども、よくないですか。なんか生音に関してはこっちのソプラノはやっぱりボディサイズも小さいですし、ソプラノらしいコロコロした転がるような音色、あとこのねオリーブウォルナット、この木材なんか、この見た目は結構黒いからもっと硬い音がするのかなって思いきや、そんなことない、柔らかい丸い音がするんですけど、粒立ちはめちゃめちゃいいですよね。で、対してこちらコンサートはやっぱボディサイズが大きくなる分、ふくよかなゆったりした音で、でこのブラックリンバがね、私初めてこの木材ねお目にかかったんですけど、ウォルナットよりもさらに柔らかい感じ、丸い感じがしました。すごく優しく落ち着くトーンっていう感じでですね、すごく心地いい音だなって感じました。でアンプにつないでみて感じたのは、すごいしっかりした音量が出ますね、このピックアップ。なんかピックアップによってはね、結構音量が出なくてみたいなものもあるんですけど、このピックアップはねしっかりした音量が出せます。でノイズも少ないですし、クリアでめちゃめちゃ分厚い音っていうかな、なんか全然こう音が痩せないっていうか、しっかり厚みのある音で鳴ってるような感じがして、私もねウクレレのピックアップとかそのアンプを通した音っていうことについて関心持ち始めたばっかりなんですけれども、そんな私でも言えるのは、あ、いい音だなっていうのはすごく感じました。ピックアップによってかなりね音の性質って変わってくるんですよね。その辺はやっぱもうさすがねボックスだなっていう、すごく好印象です、このピックアップ。だって全然これでもうステージとかで使えちゃいますよね、オープンマイクとか。あと家で練習するのもこのアンプにつないでちょっとリバーブかけたりするだけでめっちゃめちゃ上がりません？なんかすごいね世界観広がる感じで楽しいんですよね、アンプつないで練習するの。なんか可愛い見た目なのにめちゃめちゃその辺がもう使えるウクレレっていう感じで、すごくいいですよね。それではスペックの詳細を確認していきたいと思います。はい、まずこちらのソプラノなんですけれども、ボディはオリーブウォルナットという木材が使われております。トップもサイドもバックも全部オリーブウォルナットです。結構焦げ茶っぽい落ち着いたブラウンで、その中にしっかり迫力のある力強い木目が入っております。すごく美しいウクレレですね。でネックがマホガニーとなっております。で指板がローズウッド、ブリッジもローズウッドとなっています。でソプラノのブリッジの形状はこういう風に玉止めをして引っ掛けるスリットタイプとなっております。弦交換がめちゃめちゃやりやすいやつですね、初心者さんでも。でスケール、このナットからサドルまでのこの長さが345mm です。ソプラノのスケールも結構ねメーカーによっていろいろあるんですけど、 345mm は一番短い方のスケールだと思います。でこのナットの幅がね 36mm となっていて、よく見かけるソプラノは 35mm ぐらいのが多いので少しだけ幅広となっております。で裏を返すとこちらギアペグ、こちら5等のギアペグがついてます。でフレットの数は14フレットジョイントの15、16、17、18、19フレットまであるんで、弾き語りはもちろんハイフレットを多用するソロ弾きにも完全に対応しているって形ですね。いやすごい、19フレットまであるとめちゃめちゃ嬉しいです。ポジションマークはこちら5、7、10、12、あとは15、そしてサイドポジションマークもしっかり5、7、10、12、15と入ってます。完璧。塗装はこちらマットなサテン塗装となっております。サラサラのいい感じの塗装となってます。でこのサドルもですね、オクターブピッチの調整がしっかりされているセットバックサドルを採用されていて、
ピッチがいいですね。こちらね、スケールの短めのソプラノサイズなんですけれども、オクターブピッチも5セントから10セント以内のシャープだったんで、このスケールが短いソプラノでオクターブピッチこのぐらいの範囲に収めてもらえるとめちゃめちゃ助かりますね。で、こちらね、ピックアップがついております。充電式のピックアップとなっています。続きまして、コンサート行ってみたいと思います。ボディはトップ、サイド、バック、すべてブラックリンバという木材が使われています。明るめのブラウンに焦げ茶色から黒のグラデーションがかかったような、とっても力強くて美しい木目が入っています。この辺は本当に木材のウクレレなんで一本一本違うと思うんですけど、すごくね綺麗なんですよ。やっぱこの変化がいろいろあるのがすごく私的には好きですね。で、ネックはマホガニーです。シバンとブリッジはローズウッドが使われています。で、このねブリッジの形がソプラノの形状とちょっと違くて、弦の留め方がさっきはスリットタイプだったんですけど、こちらのコンサートはタイブリッジっていうのかな、クラシックギターとかと同じような、弦を1回穴に通してこう結びつけるタイプですね。で、もちろんこちらのサドルもオクターブピッチが調整されているセットバックサドルがついています。で、このナットからサドルまでの長さ、スケールが384ミリとなっていて、一般的なコンサートサイズのスケールとなっております。で、ナットの幅がですね37ミリとなっていて、ソプラノよりまたプラス1ミリ幅広となっております。で、フレットの数は14フレットジョイントの15、16、17、18、19フレットまで、こちらも19フレットまでとなってます。で、同じようにピックアップがついてるっていう感じになってます。で、初期の弦はワースのフローカーボン弦がついています。クリアのタイプですね。で、ソプラノの方がワースの CM っていうクリアのミディアムっていう普通のテンション感の方がついてて、コンサートの方はハードテンションの方がついています。で、付属品なんですけど、こちらのウクレレバッグがついてきます。こちらね、ボックスって書いてあって、ここ分かりますか、このデザイン。これボックスのアンプのデザインですよね。で、それが刺繍で入っててすっごい可愛いの。これデザイン性がいいなと思いました。で、後ろこうやってダブルショルダーになってるんで、リュックのように背負うことができます。で、ここにね持ち手がついてますので、こうやって持つこともできます。で、中はね、はい、こんな感じで全面こう開けるタイプですね。で、スポンジが、薄いスポンジが入ってます。ハードケースとかセミハードケースとは違うソフトバッグなので、あの上に物を積んだりとかは全然できないんですけど、軽くて持ち運びに便利なバッグになってると思います。で、ここにねポケットがついてます。でね、この中にね、なんとじゃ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 ーん、はい、こちらキティちゃんのチャームが入ってるんですよ。めっちゃ可愛いでしょ。アクリルチャームでキティちゃんがウクレレを弾いてるの、めっちゃ可愛くないですか。これね、あのカバンのこういうチャックのとことかにぶら下げたりして可愛いですよね。こんな感じのセットとなってます。で、価格はですね、今デジマートで楽器店のページを見てみると、ソプラノが 74,800 円、そしてコンサートが 83,600 円となっております。はい、そんな感じで入門機よりはしっかりとした値段になってきているんですけれども、その分ですね、やっぱりこのピックアップがついてたりとか、仕上がり、品質がとにかくいいです。だから、もう初めの1本ね、ちゃんとしっかりしたものから始めたいっていう方とか、あと1本目は入門機使ってるんだけど、そろそろちょっといいウクレレ、しっかりしたウクレレが欲しいなっていう方に、めちゃめちゃいい価格帯なんじゃないでしょうか。弾き語りでもソロでもオールマイティに使えて、ステージとかでもアンプにつないで使うことができるっていうウクレレ、本当にこの価格帯でそこまでね、オールマイティに使えるウクレレって結構数が絞られてきちゃうんですけども、こちらね、選択肢の一つとしてすごくいいんじゃないかなと思いました。
あのね、引きやすいんですよね。すごく引きやすいです。で、握ってみればわかるんですけど、もうどこもかしこもツルツルなの、仕上げが。この仕上げの良さはね、やっぱりこの価格帯のウクレレならではだなと思います。こういうね、尖りがちなところもしっかり丸めてくれてるし、フレットのバリとかももちろんないです。で、弦高のセッティングもめちゃめちゃいいんですよ。コンサートがね、1フレットで 0.4 ミリぐらい、めちゃめちゃ低く設定してくださってるので、あの、指が痛くないですし、ローフレットをね弾いた時にナットが高いとローフレットを押さえた時すごい指が痛くなっちゃったりとか、ピッチが悪くなっちゃったりするんですよね。音源に力が入っちゃって、その分弦が引っ張られちゃうのでピッチが良くなくなっちゃうんですけど、すごい最も低い感じですかね、1フレットの弦高、そこまで下げてくれてるのと、あと12フレットの上、ここもコンサートで 2.8 ミリとなっているので、すごくいいセッティングになってるんじゃないかなと思います。弾き語りにもソロにもいい感じですね。で、ハイフレットをね、めちゃめちゃ対応するソロ弾きの方はもしかしたら12フレットの方もう気持ち下げてきてもいいかもしれません。 2.4 ミリとかね。でもね、あの、12フレットの弦高下げてきすぎちゃうと音量とかが下がっちゃって、またそれも音にね関わってきちゃうので、私はこのぐらいの 2.8 ぐらいでまずは弾いていきたいかなっていう感じのセッティングになってますね。で、ソプラノの方も1フレットが 0.4 ミリ切るぐらいのセッティングになってて、で、12フレットが 2.6 ミリぐらいだったんで、めちゃめちゃいいセッティングになっております。もう最初から弾きやすいセッティングにしてくれてるのがかなりいいなと思いました。あの、このボックスのウクレレは製造が日本なんですよ。でね、この日本で製造されてるウクレレってやっぱりね、精度がいいんですよね。仕上げもいいし、そういうピッチだったりとか、細かなね、気配りがやっぱり日本人気質っていうか、日本で製造されてるウクレレって違いますね。本当に日本人であることを誇りに思うしっかり細部まで作り込まれてるっていう感じで、やっぱ国内生産ってすごい違いますね。で、海外製造のウクレレも今すごいね、仕上げが良くなってきていて、あ、こんな値段ですごいコスパいいなっていつも思うんですけど、ボックスのね、仕上げの質はね、もう1段も2段も上っていう感じで、フレットのバリがないっていうのが本当にないの。木材のこのところを触ってるのとフレットのところがもう同じレベルでツルツルなんですよ。で、私がねすごく気に入ったのが、このネックの握り心地がめちゃめちゃいいところなんですね。ネックがね薄くないんですよ。結構しっかり厚みがあるの。これがね、かなり押さえやすいですね、コードが。厚すぎても押さえにくかったり、薄すぎるとこう力が必要だったり、変に力んじゃったりとかするんですけど、すごくちょうどいい、少し厚めのネックになってます。私にとってはこれ最高にコード押さえやすいですね。で、この指板よく見ていただけると、指板がね結構分厚く取られてるんですよ、贅沢に。で、この指板が分厚く取られてることによって、これだけ弦高を下げてきてもしっかりとした音量で鳴ってくれるんだと思います。で、ウクレレ自体がとても軽いんですよね。ピックアップついてるのにこの軽さっていうのはすごいなと思いました。充電式のピックアップがついててね。で、ピックアップ付きのウクレレって結構鳴らないウクレレがあったりするんですけど、重たくてね、あんまりボディが振動しないっていうか、逆にボディ振動しすぎちゃうとハウっちゃったりとか、ノイズが入っちゃったりすることがあるみたいなんで、割とがっちり作られてるウクレレもあると思うんですけど、こちらですね、ボディはすごく軽い感じで、音がねよく響いて鳴ってるんですよね。ボディ自体がピックアップ付きでね、これだけ仕上がりが良くて弾きやすいから、で、可愛いじゃないですか。これはねめちゃめちゃおすすめですね。で、限定モデルなんで多分数に限りがあると思うんですよ。だから絶対欲しいって方は早めに販売店さんに問い合わせるのがいいと思います。結構お取り寄せとかになってるところもあると思いますし、今デジマートで在庫見れるページ下に貼っとくので、ぜひぜひお早めにチェックしてみてください。
あと今日のウクレレとは別に弦を送っていただいたんですけど、それがこちら、じゃん、はい、キッティちゃんとのコラボのアーニーボールから出ているウクレレのナイロン弦になってるんですけど、こっちがねクリア透明タイプで、こっちがブラックなってるんですよ。めっちゃパッケージ可愛くないですか。これもね限定発売だと思いますので、もうお早めにゲットされてください。ぜひサンリオ好きな方、キティちゃんだけじゃなくてキキララとシナモとマイメロちゃんがいるんですよ。めっちゃ可愛くないですか。ちょっと中開けてみようかな。あのアーニーボールもねウクレレ弦出してるんですよね。私もね一回ブラックナイロンを使ってみたことがあるんですけど、こんな感じで1弦ずつパッケージに入ってるんですけど、じゃかじゃーん、これ見てください。これわかります？ボールエンドタイプになってるんですよ。だから玉結びを作る必要がないの。もうすでにここに付けてくれてるから、本当にサッと貼るだけ。めちゃめちゃ便利ですよね。これね他のメーカーからこういうの出てないから、アーニーボールだけなんですよ。エンドボールがね付いてる弦がいいなっていう方はね、ぜひぜひチェックしてみてください。それもリンクあったら下に貼っときますね。はい、ということで今日はボックスウクレレから出ているハローキティコラボ限定モデルのご紹介でございました。いいウクレレだなと思った方はぜひぜひグッドボタンを押してみてください。チャンネル登録もお待ちしております。それでは今日も最後まで見ていただきありがとうございました。また次回のウクレンチャンネルでお会いしましょう。じゃあね、バイバーイ。かわいいよ、かわいいよ。